下関の人には九州人意識が少しはあったりしますか？やりますね。僕下関出身ですけど、なんかね、ある時期から博多弁使い出す人はいますね。なんか、いや、わからんっちゃね、とか、っていう 人はいますね。知らんとやけん、みたいな。博多弁使い出す人は、まあ、大学ぐらいからね、大学で九州の方に行ったとかで、ある時期から博多弁使い出す人はたまにいますね。ちょっと下関弁に比べて博多弁の方がちょっとクールだぜみたいな感じは、なんか少なからずあった気はしますね。まあ近年で言うとやっぱちょっとレペゼンとかね、の感じというか、もあるかもしれないし、やっぱ昔からね、博多の方が断然都会なんで、ある時期に、こう、ちょっと、まあ、下関は何々やけとかね、そうやけとか、そうやからとか言うんですけど、それが博多になると、そうやけんとかね、そうちゃけんとかね、まあそんな、まあたし、ちょっと変わるんですよ。東京の人から見ると違いが分かんないかもしれないですけど。それがスッと、成人するとともに、博多ですけど、みたいな顔をする人は確かにいますね。